Hello, I hope you enjoy watching JFF Plus today. My name is Mark Schilling. I'll be doing the Q&A with our director, Mr. Kazuhiro Soda, who is a documentary filmmaker with a unique way of working, unique way of thinking about, you know, documentary films. And I hope you enjoy our discussion today. Thank you. There's something very consistent about what you're doing, but you know, you yourself, maybe you look back at that film and think, God, I could have done that better. You know, I could have done that differently. Or, if I had to do it again, I'd do this, you know. Did you have that feeling, like, you know, going back and seeing some of these things that... その都度の、まあ、自分の記録でもあるので、そうね。はい。だから、あの、それを過去に遡ってこう変えたいとか、そのいうふうにはあんまり思わないですかね。だからその都度その都度の自分が出ている。で、その限界も含めて、あと未熟さも含めて、出ているので、それはまあ受け入れるしかないですよね。まあ観察映画の考え方自体がそういうことなんですけど、まあ目の前で起きていること、それは自分も含めてをこう受け入れていく。で、それをそのままこう素直に記録していく。で、それを作品にしていくっていうメソッドなので、まあ自分の未熟さとか拙さも含めて、僕自身は受け入れてます。Yeah, it seems like you keep going back to Okayama. You know, Inland Sea also, right. Okayama. But you're not from that area, right? Right, right. So what, I mean, you have the personal connection, but yes. Is there another appeal for you for that? Yeah, 一番大きいのはご縁でしょうね。ご縁っていう、まあこう非常に日本的なコンセプトですけど、まあ僕の妻が岡山出身で、で、まあ、たまたま「精神」という映画を作ることによって、まあ、一本映画を作るとですね、だんだんといろんなことに興味が湧いてくるわけですよ。例えば「精神」という映画を作っている時に、実はその精神障害者の方々を支援している在宅支援をしている、まあ、僕のその義理の母の仕事とか、あと父の仕事とかに。が目につきますよね。気づきますよね。ああ何やってどういう仕事なんだろうみたいに、だんだん興味が湧いてきますよね。でそれがやっぱりピースにつながっているので、牛窓っていう岡山県の牛窓に滞在している時に、まあこれはあの母の、まあ、義理の母の生まれ育った場所なんですけど、そこに滞在している時にその地元の漁師さんに出会って、でそれがあの柿工場とか港町を撮るきっかけになっていったりするわけですよね。そんな感じで、まあ、あの精神を撮ったがためにそこからどんどんこうご縁がこうつながっていくっていうか、だから何ですかね、まあ、もちろん岡山自体に興味とかその魅力があるっていうのもあるとは思うんですが、それよりも大きいのはやっぱりそういうふうに自然な流れでこう好奇心が広がっていくとか、あと人間関係が広がっていく、それがそのまま映画になっちゃうっていう。I get the feeling, again, maybe just as an outsider, that they're more honest, or you know, they speak about their feelings in a different way from the people I'm used to in Tokyo. That there's something, you know, like, ah. Yeah, that maybe it's you, that you're such a good interviewer. You get them to open up, you know, but... Yeah, there's this honesty that comes out that, you know, it's very, well, it's interesting, you know, but also like humanly, you know, you feel connected to them. So that's my impression. Yeah. そうですね。まあそれが岡山の人だからっていうよりも、もしかしたら僕らのメソッドの、せいもあるかもしれないですけどね、それは。っていうのは、僕ら基本的にはインタビューをしようとはしてないんですよ。基本的にはまあカメラを回してると、まあいろいろと聞かれたりとかですね何かコメント、まあ僕らに対して、ね、例えばピースの中では橋本さんが
あのどうぞ座ってくださいっておっしゃってくださったりとか、あとみかんをくださろうとしたりとか、まあいろいろしてくださるわけですよね。でそういう時にあのなんていうんですかね、まあ、僕らの存在を隠したりはしないわけですよね。でそのままいわゆる会話をこう続けていくわけです。でそこから結構あのなんていうのかな、それがそのまま映画になったりするわけですね。そのシーンになったりするわけじゃないですか。多分撮られる方としてはもっとこうリラックスするようなところがあるんじゃないですかね。あのもっとこう普通の会話の延長線で映ってくださるので、まあ僕は心の柔らかい部分っていう言い方をするんですけど、まあ心の柔らかい部分、その人間の心の柔らかい部分をまあこうそっとこう救えるようなところはあるんじゃないかなとは思ってますけど。The way you do the interviews, you can be very direct. I mean, you're polite, but you can be very direct, right? And I'm thinking, maybe that's because you've been in America so long. I don't know, you know, what do you think? Is it, I mean, you worked at NHK, you know, right. You had that experience, right. You know the way that the Japanese documentary people do their work, you know. Uh-huh.So is that something different about you? Or the, you know, 多分アメリカは You're coming from a different space. 多分アメリカっていう側面は大きいと思いますね。うん、まあピースを取った時点でもあれ2009年だから、16年か16年ぐらいアメリカに住んでますからね。そういう側面は必ずあるでしょうね。やっぱり日本にずっと住んでると同じきことを聞くんでも少しこう婉曲的な表現で包んだりするんでしょうけど。Yeah, I mean, I can be direct too when I interview people, but I'm a foreigner. So they, okay, he's coming from a different place. You know, people kind of excuse that, you know, but yeah, you're, of course, Japanese and they mean, what? You know. でもそれはね、多分、映画に出てくださってる方々もそういうふうには僕らのことを見てるところはあると思いますよ。あの人たちはちょっと普通の日本人じゃないかなみたいなそれがまあそれで免罪されるのかどうかはちょっとわからないですけど、でもまあそういう部分はあるでしょうね。I'm thinking, my God, there are a lot of cats in this book. You really develop a story around the cats.You know, like there's the Dorobo Neko. I should, is that all right? Yes, Dorobo Neko. I said that in Japanese, yes, right? Yes, Dorobo Neko. Yeah, yeah, thief cat, right? And you really develop a story out of that. So was that, again, like something you just latched onto or something you had in your mind from beforehand? Or? あれはね、もともと僕に依頼が来たんですよ。15分ぐらいで平和と共生をテーマに映画を作ってくれないかと。で僕は最初ね断ろうと思ったんですよ。なぜかというと僕は先にテーマを定めないで撮るっていうのが僕のポリシーじゃないですか。観察映画の10回という10のルールがあって、で、まあ、僕の場合はリサーチもしない、それから打ち合わせもしない、とにかく行き当たりばったりでカメラを回す、台本も書かない、でそれで何が出てくるのかっていう風に撮るので、だから先に平和と共存っていうテーマがあってカメラを回すのはこれご法度なんですよ。だからいやちょっと断ろうかなと思ってたんですよね。ところがある日、まあ、柏木の実家に滞在してる時に、まあ、柏木の父が、まあ、野良猫たちにこう餌をやってるわけです。でこの光景がすごい美しかったわけですね。なんかすごくいい時間が流れてるっていうか、そのいなんだろうな、このなんか輝いて見えたわけです。なんか特に朝日にこう照らされてものすごい神々しい情景のように見えたので、でたまたま僕カメラ持ってたので別に映画にするつもりなくってその様子を撮り始めたんですね。そしたらまあ映画作家の癖ですよ。やっぱり観察しながらこう撮りますから、観察しながら気がついたのは、あれちょっと待てよと、猫が
実はこう5匹ぐらいの仲良しグループとから離れたところにそのちょっと汚い感じのちょっと汚れた感じの猫がいるな、うん、そのちょっと口からちょっとよだれをだらしてて、でそのこの猫のグループに入っていけない猫がいるなと思ってたんですよね。そしたらその猫がこっちの5匹ぐらいの猫がこう餌食べるところにこう突っ込んでいって餌を取って逃げる瞬間を偶然取れてしまったわけですよ。でそれで逃げた猫に対して父が泥棒猫がっていうふうに吐き捨てるように言うっていうあの場面、まあ、あのピースの本当に最初の場面ですね。あれがまあ偶然取れてしまったんですね。で偶然取れてしまった時にあれと思ったわけです。あ、ここにその5匹の猫がこう共同生活をしてるんだけど、そこに泥棒猫という存在がいて、で泥棒猫の存在によってそのこの5匹の猫の平和が、まあ、ある意味今乱されてるわけですよ。You don't plan the narrative from beginning to end, right? So in a way you have to get lucky. 先に僕が先にこういう映画を作りたいとっていう先にゴールがあったとして、でゴールがあったとしてそれを取ろうとするならばですね、ものすごい幸運でないといけないと思います。そう、すごいその幸運じゃないとそういう映画を作れないと思うんですよ。だけど僕の場合は逆なんですよ。あのゴールはないわけです。どんな映画を作るかっていうゴールはあのそもそもないわけですよね。設定しないわけですよね。設定しないからあの何が起きても実は失敗ではないんですよ。ここがちょっと難しい発想があまりにもあの違うので、あの他人には理解されない部分なんですけど、あの似ているのは散歩みたいなものなんです。僕の映画作りって、あの要はどこか行き先があってそこに行こうとするとそれがたどり着けない場合には失敗じゃないですか。あるいは道に迷ったっていうことじゃないですか。でも散歩の場合は別にどこ歩いたって散歩じゃないですか。だからあのでその道で出会ったものをあの撮っていけばいい。でそれが映画になるんですよ。だからそう、僕の映画散歩なので、だからあの成功するとか失敗するとかないんですよ。ないですか。だからもちろん初下さんに出会ったりしたことはあの後から見ればすごい幸運なことなんですけど、でも出会わなかったら出会わないなりの違う映画になってるはずなんですよ。でそれでよしとするのが、まあ、僕の映画の作り方っていう。You seem to come back again and again, not just cats, but cats, yes, you know, of course. older people. You know, the situation of old people. But you, again, like you said, you just focus on them and it becomes a drama. You know, and again, I think it's something about, you know, the older people that you choose to focus on. You know, like there's something about them that's appealing. It's humans, you know. So that is that what you're looking for? Like, you know, the older people just tend to draw you more than the younger ones? あるんでしょうね、無意識に。ジジフェチ、ババフェチなのかもしれない。それはね、多分無意識にあるんでしょうね。あるんでしょうけど、おそらく人間はなんで生きてなんで死ぬのかっていうのに、ずっと興味があってですね。東大で僕は宗教学科に行ってるんですけど、それも選んだのは多分その辺に理由があって、そのあらゆる生き物は必ず死んじゃうのになんで生きるんだろうっていうふうにすごく疑問に思ってた時期があって、でそれがすごいやっぱりずっと僕の中では変わらないこう関心事というか、いつも気にかけてることではあるんですよね。だからこの生と死に関することにやっぱり引きつけられるところがあるんですよ。だから例えば橋本さんにお会いした時にはそういう部分がものすごく僕興味を惹かれる部分だったのかもしれないです。やっぱり橋本さんは当時こう
生きておられるわけですけど、やっぱりこの死というものにすごく直面されてたわけですよね。で、あるいはその精神ゼロの矢野先生と吉子さんもやっぱりこう年を取るっていうことは、やっぱりそれはそれだけ死に近づくっていうことで、で、まあそういうお二人を見てるだけでやっぱり死、人間がこう人生をこう閉じていくっていう場面にこう立ち会ってるような、そういう感覚がやっぱりあるわけですよね。で、そこに自分自身の興味があるんだろうなっていうことは後から分かるっていうか、その、まあ、マークさんにそうやって指摘されたりしてなるほどそうかもしれないなっていうふうに後から思いますね。後からです、なんか東大で宗教学やってた時は結構お葬式の研究とかもしてたんですよ。お葬式の研究、バリ島に行ってバリのお葬式の儀礼を研究したりとか、そういうことしてたんで、そのぐらいやっぱりっていうのかな、まあ興味があるんでしょうね。全員が必ず老いて、必ず最後にはこの世を去るわけで。Again, maybe going back to the cats again, but it's not like the cats are over there and the humans are over here. There's a kind of communication, and you know, you look at the cat, you think, okay, there's the story there. There's something happening here. そう、I want to know about that. そうなの。だから僕の中では猫の登場人物も人間の登場人物も、等価というか、同じなんですよ。というか特別、そこになんか特別な違いはないと思ってるんですよね。だから僕の映画には結構他にも鳥とか亀とか、あるいは木が出てきたりとか草木が出てきたりとかすると思うんですけど、僕の中ではやっぱり同じ眼差しでその生き物を見たいなっていう気持ちはあって、だから僕はたまたま人間なので人間の言葉を理解し人間の関係にも敏感になるから、その人間が主体の映画にはなってしまうんですけど、でもなるべくやっぱり僕の眼差し自体はこうフラットに人間も猫も鳥も亀も同じようにこう見たいなっていう気持ちはあります。Are you a cat owner? こんなに こんなに猫が好きなのに猫アレルギーなんですよ。猫アレルギー。もう痒くなっちゃうの、この一緒にいると。